お絵柄。あ、光ったね。おお。よろしく頼むぞ。三、二、一。さあ、来ました。薬屋の独り言ですね。いや、先週とうとうラカンがね、ジンシンとこう赴いて、まあ新しい事件持ってくるっていうのもあってね。まあけどそっちは、まあこのマオモアに任せてらもね、まあ無事解決してくれるというか、円満な形に収まるんじゃないかなって思うんだけど、まああの話の中出てきた価値を下げるとか、まああのマオモアのお母さんっぽい人だよね。だ彼がまだ知ってて話してないことの部分がすごい気になるのと、まあなんか今んとここのラカンって男はなんか狐とか狸とかなんかそんな感じに見える怪しいやつに見えるんだけど、けどこのオープニングのさ、間に合ったけど、この後のさ、彼の表情、こっちこれ、これを見てるとね、どうにもなんかね、まあ、やばいやつっていうか、小賢しいやつっていう感じのだけであやつじゃないと思うんだよね。ごめんね、なんか日本語おかしくて。でから、だから、口が回んねえな。その価値を下げるっていう部分のところで、まあまああれだけどさ、襲ってて、まあ、妊娠させちゃったとかそういうことなのかな、とか。だから、ラカンが父親で、で、娘のことなんじゃないかと思って気になって今この人種のもと、訪ねてきてるとかないかな。さあ。うん。面倒。あ、ラカンのあれか？ああ。やっぱあいつのことだから少し話しづらいのかな？うん。そうだね。ちょっと遠いよね。うん。いや、なんかいい音。うん。わあ。ずっと聞いてたい、なんかこういう音。まあね。もうこれ楽しくなってきちゃったんじゃない？解くのが。名探偵、マオマオだよ。まあ、みんななりたいんだろうね。金魚鉢？金魚鉢ってどういうこと？は？茶会。いや、ほんとよ、最後の金魚鉢って。ねえ、一見。え、なんかあるんだろうな。あ、行ってみろってこと？行くっけないっしょ、こんなの。もう気になってしょうがないじゃん。ラカンがね。ちょっと納得いかないの。なんで後ろの手振ってんだろう。あ、行ってらっしゃいってことかな。あ、名前あり、16は。と、おう、またまあ、毎回あれか。こうやって面倒見てくれるんだ、このバセン様が。まあ、ここは少しずつあれかな。関係が良くなってくるのかな。まあ、いい音なんか、今のも。まあ、ここうん。
鉛かな今の。なんだろう。鉱石かな、なんか。なんかありそうだな、今の。うん。あ、茶の実は。え、そこなんかないかい？お茶。あ。これで三兄弟なんだ。うん。うん。家具の配置。あ！うん、どうなってんの？うん。これが何？残されたあれなの？家具なのか？さっきの。うん。あ、鍵がついてる。ほう。え？うん。うわぁ、態度がうざい。うん。家具、家具。うん。なんか三男が一番人が良さそうだなぁ。あ、なんか、あれはなんか置いた跡がない？なんか影かな？うん。うん。うん。いや、ほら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 。やっぱ、金魚鉢。あれが。うん。なになになんなの今のは。合図。うん、そうだね。当然だよ。うん。うん。あ、丸だ。丸だわ。さっきの四角跡が。え？入らない？うん。え？じゃあ、ここにあれが入ってんじゃない？なんか。うん。あー、そうか。中にね。え？なんか、やだな、ここの空気。みんな揉めてんだね。やっぱライバル的になっちゃってんのか、家族っていうより。お、お母さんかな？うん。なんか仲良くしてほしいんじゃない？お父さんは。そこら辺のさっきのあの茶会。いや、これはね、心配していっただろうね。うん。お茶会やん。あけど、これはお茶会とは言わないか。うん。ああ。あそこに父親だったのかな？違うか。いや、あの後気になるよね。絶対なんかあるよ。タンスに当たる。ああ。うん。焼けた後。
うん。窓際の。ね、そこに何があったのか聞こうよ。うん。なんだ？詰まってる。動きがシンクロした。うん、昔は、うん、うん、中のものを、うん、うん、もうこっからなんかわかるの？うん、あ、下四角だ。さあ、ちょっと楽しみだね、こっから。いや、それ、戻そう。うん。戻したらなんかあるぞ、これ。金魚。金魚入れよう！入れてみたらなんかあるかも。いや、もう何でもやってみようよ。ああ、今みたいな時間。うん。いや、けどこれで何か変化があると思うんだよね。ここにさ、なんか、お？水？ああ、水が入ってないとあれなのかな？あの文様とかもなんかあんのかもね。お、もう絵柄。あ、光ったね。おー！やばい！インディ・ジョーンズやっちゃった。熱いんじゃないそれ。で、これレンズみたいになってんだ。これが、鍵穴にあれ、当たるんだ。やばすごー。うわー。なんか、あ、量みたいなのが詰まってたのかな。これでだからもう刺せるんじゃない。うん、溶けたんだよ、中の詰まってるなんかが。今なら開く。うわぁ。いや、何が出てくるの？お、入った！すげぇ。え？は？なになに？どういうこと？うん。あ、ほんだ。鉛の、あれかな？なんか中毒とか症状が出るなんかあんのかな？今に。おー、鋳型？なに？これどっから？あ、あ！もう出したのか。え？できたってこと？あんな日の明かりで？えぇ？あー、で開くんだ。あ？またあれ？あれ、あれじゃない？うん。あっちはなんだかわかんないけど。あれは、鉱石。うん。いや、これ絶対なんかあるって。あ、どうだ。気づけ、なんか気づけ、なんかないの？あー、手が、やけどかな。え？いや、音。やば、バタンキューじゃない。あー、
糸。あ、え？うん。新しい金属。あ、新しい金属がこれで作れんのか、なんか。あの中のもので。ああ魔王魔王。やば。あ。いっちゃ。うん。うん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 。あ、なんか気づいたこと話すのかな？彼は気づいてるんでしょ、なんか。あー。うん。ダメ？あれ？うん。おや？あれ？なんだこの展開？うん。うん。あー、だからそんな三人でやってけよってことだ。いやー、いい、すっごいいい仕事してる。これを話すっていう。うわあ、うわあ、親父殿。うん。いや、頼む。仲良くやってくれ。うん。父親。いや、やっぱこれ、ちょっとこういう話が来るってことは、ラカン。うん。うん、くすし。やっぱなんかあるんだね。その親父さんがなった病気ってこれをやってる特有のさ。で、そこに気づいてあれかアドバイスなのか、今のは。まあ、それに儲かるしね。儲かるしね。まあ、解決だね、これで。あ、あ、出た。うん、面白いこと。まあそうなのかもしれんが。うん。あ、後継者。まあ、けどそれでも仲良くやってないのか？ちょっと、汲み取った？お？あ、ああ！あ、なんだよ。なんだよ。あ、よかった、よかった。はあ、雨降って地固まるですね。うん、まあ。あ、これ最初なんか、磨いてたあれじゃない？え？何今？入るでしょ？ん？え？どういうこと？え、これなんか人種のこと言ってないだろうね、今の。そんなことないかな。
この人士さんのなんか出生とかいろいろ分かってたりとか実はしない？今の話。変な勘繰りしてる俺。前の話。いや、そこ。いや、そこ。マオマオに聞けってこと？いや、ちょっとあなたの口から聞きたいんだけど。言わないのかよ。いや、つかみどころないな、なんか。お疲れ。お疲れ、人士様。だけど、あの、サイルってなんだ、さっきの。何を、今度は。またなんかあんの？あ、まあまあ。化粧？人士様が化粧？どういうして、どういうことなの？あ、さっきのその細具とかなんかあれかな？ん？なんだろう？え、人士様がそんなんしたらさ、また高級の女の子たちとか大騒ぎになっちゃうんじゃない？なんかあるのかな？一大イベントみたいなのが、この人にとっての。そこら辺をなんかいじられたのかなぁ。どういうことなんだろう。なんか兄とか弟とかみたいな、なんかそういう話して、なんか出世のなんか差みたいな話してたからさ、俺一瞬なんかこの人士様のことをなんかいろいろ分かっての、ね、中の発言なのかなぁとか思ったんだけど、なんかこの後の展開があるんだね、きっと。でそこの含みだわ。いや、てかあのタンスのやつすげえね。面白かったね、細工。あんなのよく作ったよな。いやー、そしてそれを使って息子たちに。だからなんかあの、レンガみたいな全部ね、鉱物だったんだろうね。もうそれを溶かして作ったさ。で、あれを混ぜてやると、もうあんな日の光が当たってもね、それだけでできちゃうような、すごいなんか残したんだね、お父さん。笑ってる。おろろろろろろろ。かわ、誰？今の。あ、今のマオマオか。かわいい。って言った。二人そっくりなんだね。まあ、あとはちょっとマオマオにね、さっきの話をちょっと聞いてもらうっていうのが今回なかったんで、最後まで。そこが来週あるかどうかだね。それでなんか妊娠させちゃうとかそういう話になれば、もうラカンが父親で間違いないんじゃないかな。まあ、今回子供たちと父親って話だったしさ。まあ、そこら辺の見合わせもあるんじゃないかなと俺は思っちゃったけど。はい、というわけで今回のミスさんとやす皆さんの感想だったり、このリアクションに対するコメントをお待ちしております。また動画の高評価、チャンネル登録まだの方はね、ぜひチャンネル登録していただいて引き続き楽しんでいってください。以上、動画の一つがお送りしました。バイバイ。